アリシア、これはこの付近の地図だ。どうやら僕たちは敵に囲まれてしまったようだな。よし、では移動を開始する。敵に見つからないように包囲網を突破しよう。すっかり夜になってしまったか。夜になると視界が狭くなって遠くの敵は見えなくなるから注意が必要だな。足、大丈夫かい？ごめんね、あまり長くは走れないかも。わかった、アリシアに合わせて進むよ。この音は、榴弾砲か？私たちを狙ってるのかな？それにしては狙いが甘いな。おそらく砲撃で炙り出すつもりなんだろう。注意していれば着弾位置は予想できるから、爆発の予想範囲内に入らないように気をつけよう。行動開始します。この光ってるの何？これは光虫だ。体内に発光器官を持つホタルみたいな虫だよ。待てよ、光虫は動物の排泄物が主食だ。だとすると獣道が近くにあるのかもしれない。うまくいけば敵の目をやり過ごして先に進めるかもしれないな。私の出番ね。よし、行くぞ。この草は…いいぞ、ポニセーラだ。どうしたの、ウェルキン。捻挫や打ち身に効く薬草なんだ。木と葉の部分をすりつぶしてと。アリシア、足に塗るよ。ちょっとしみるけど、なんだか足の痛みが少し引いたみたい。ありがとう、メルキン。よし、先に進もう。またポニセーラも生えてるかもしれないしね。そこだ！
行動を開始する。やっぱり自然はいいね。まずいな、サーチライトだ。見つかるとどうなるのかな。位置を無線で連絡されて、より正確に榴弾が飛んでくるってとこかな。嬉しくない話だね。見つからないようにしなくっちゃ。発見した！行動を開始する。敵発見！
ね。どうやら敵の包囲は抜けたみたいだけど、ウェルキンはまだかな。行動開始する。ここまで来ればしばらくは安全だろう。少し休める場所を探そうか。そうだね。この暗さじゃあまり先にも進めそうにないし。こんなところに山小屋がある。少し休ませてもらおう。足痛かっただろう。無理をさせてしまったね。ううん、大丈夫だよ。そうか。でも念のために薬草で応急治療をしておこう。ウェルキン、薬草も詳しいんだ。ああ、これはアローセベラというんだ。ユリ科の多肉植物だよ。外皮の中にゼリ質が隠れていて、それが湿布代わりになるんだ。ウェルキンって、やっぱり自然博士だね。それじゃあ、ウェルキン博士、治療よろしくお願いします。よし、これで終わり。どう？変な感じはしない？冷たくて気持ちいいよ。ありがとう、ウェルキン。薬草が役に立ったみたいでよかった。時間が経てば痛みも引いてくると思うよ。ウェルキンってどうして自然に興味を持つようになったの？そうだな、僕が自然に興味を持ったのは父さんの影響が強いのかもしれないね。キュンとは
将軍の？うん、休みになると二人でいろいろな場所に行ったよ。山で虫を捕ったり、川で泳いだり。父さんと一緒に遊んでいるうちに、僕もいつの間にか自然が好きになってたんだ。ギュンター将軍が昆虫採集、ちょっと意外な感じがするね。そうかもしれないね。父さんは軍人としてのイメージが強いから。だけど父さんも悩みを抱えていたんだよ。悩み？僕の母さんは戦火に巻き込まれて命を落としたんだ。父さんは自分の最愛の人を守れなかったことをいつも悔やんでいた。けれども周囲からは戦争の英雄だともてはやされ続けた。自分を英雄にしてくれた戦争、最愛の人を奪ってしまった戦争、自分は何のために戦ったのか、父さんはいつも苦しんでいた。そうだったんだ。でも自然の中にいる僕と遊んでくれる父さんはいつも明るくて元気な父さんだった。父さんを明るい笑顔にしてくれるから、僕は自然を好きになったのかもしれない。ベルキな。何？この帝国兵、傷ついているのか？助けて。メルキン、手当てを。どう？ダメだ。この傷ではもう。苦しい。助けて。隊長たちはいたかい？いや、いねえ。イサラ、あんたも一緒に探したらどうなんだい？まだエーデルワイス号の整備が残ってます。自分の兄貴が行方不明になっているってのに、よくこんな時に整備なんかしていられるな。こんな時だからこそ整備しているんです。
いつ兄さんが帰ってきてもいいように万全の準備を整えておくことが今の私にできる最良のことだと思います。なんでもいいけどさ。お前の言うことはわかるだよな。休めるときに休んどけ。朝から休まずに作業してるだろう。第七小隊の戦車操縦士はお前だ。お前が倒れたら誰が戦車の運転するんだ。きちんと休んでおくのも今のお前にできることの一つだと思うぞ。わかりました。ラルゴさん、ありがとうございます。ああ。メルキン、私あの人に何もしてあげられなかった。目の前で助けを求めてたのに、ただ見てるだけしかできなかった。アリシア、君は君にしかできない方法で彼を助けたんだ。彼が最後に見せた表情は苦しみじゃなかったと思うよ。ありがとう、ベルキン。私ね、ガリアの人たちの命を奪った帝国がずっと憎いと思ってた。でも帝国の兵士だって私たちと同じ人間で、同じように守りたい人がいるんだよね。ああ、そうだね。戦争が始まって、そんな当たり前のことも忘れてた。この人も戦争がなければ、家族と暮らせていたのかもしれないのにね。ねえ、メルキン。私ね、家族がいないの。生まれた時から孤児院育ちで、両親の顔も名前も知らないんだ。そうだったのか。でも、それもいいのかもしれないね。家族が、大事な人がいなければ別れる悲しみを感じずに済むかもしれない。一人ぼっちも悪くないかもなんてね。アリシア、君は一人ぼっちなんかじゃないだろう。僕もイサラも正体のみんなも今はアリシアの家族じゃないか。家族？ああ、僕が父さん、アリシアが母さん、ロージーにイサラが娘で、ラルゴはおじいちゃんなんて考えてみたらどうだい？そんなこと言ったらラルゴに怒られるよ。よく喧嘩もする家族だけど、喧嘩するほど仲がいいって言うだろ。メルキン、だからもう一人ぼっちとか言わないこと。分かったね。うん、ありがとう。
このヘルメットと銃はフリッツの。お前たちが埋葬してくれたのか。ああ、小屋の中に治療した跡があります。なぜ敵国兵の命を助けようとした。彼は上事で母親のことを言っていた。僕たちは敵同士かもしれないけど、同じようにふるさとには家族がいる。家族がいる者として見捨てられなかったんだ。フリッツは母親思いなやつなんです。今度の休暇は旅行に連れて行くって。お前には家族がいるのか。ああ、妹が一人いる。それに小隊の隊員たちという大事な家族もいるよ。そうか。俺にも妻と娘がいる。お前と同じように。こいつら隊員も家族のようなものだな。フリッツを、家族を葬ってくれて感謝する。彼もきっと礼を言っているはずだ。次は戦場で会うことになるだろう。お前とはゆっくり話をしてみたかったかな。それでは失礼する。さあ、僕たちもみんなのところへ帰ろう。